49回目になります。野沢まつや浄瑠璃弾き語り東京ライブ開催したいと思います。今日はありがとうございます。野沢まつやのマネージャーをしております、工藤のりこと申します。どうぞよろしくお願いいたします。私もですね、もう今年60歳なんですけど、今から15年ぐらい前に子供たちに浄瑠璃を聴いてほしいと思いまして作り始めたのがこの創作浄瑠璃なんですね。で、まあ、子供たちなので古典のものはまあ大人でもね分かりにくいんですけど、古典のものをちょっと聴いてもらうのはあれかなと思って考えたのが昔話、土地に伝わる話を浄瑠璃風にしまして、で、まあ、弾き語りして聴いていただいてるんですけど、まあ、あるひょんなところです、まあ、ひょんなってほしいんですけど、月見の会っていうのがありまして、そこで、まあ、お客様に俳句を書いていただく、それをその場で即興で浄瑠璃にして弾き語りしたのがとても好評で、その時の思いについて、それだったら昔話も浄瑠璃にできるんではないかと思って始めたんです。でちょうど年の、暮れだったので、笠地蔵を最初作りまして、で年が明けて2月節分、あ鬼が出てくるな、鬼ないかなと思った時に考えたのが、ライター化を濱田博介さんのね、童話なんですけど、でも濱田博介さんも亡くなって、50年以上経ちましてですね、今濱田留美さんって方はもう亡くなったかなってないんですけど、濱田留美さんって方が著作権を持ってましたので、濱田留美さんとお宅に行って演奏して、このライター箱を世に出してもよろしいですかって言ったら、ぜひお願いしますということで、まあ、名前を友情け泣いた赤鬼の物語というふうに変えまして、上演させていただいてるんですけど、一番最初にその発表するのは濱田博介記念館でお願いしますと言ったんですね。どこだっけ場所岩手県だっけな、すいません、東北の方なんですけど、そう行きました、夏だって言って、濱田博介記念館で一番最初させていただいて、まあ、それから何回もさせていただいて、まあ、こういうのをね作るのもですね、かわいいね。お話の内容って分かります？ナイターコミ皆さんご存知ですね。初めてナイターコミの話、ナイターコミという言葉を初めて聞く方はいらっしゃらないですよね。